お願いします。はい虚しい。おはようございます。いただきチャンネルガイモンでございます。67番、はい、虚しいって言いましたね、はい、いっぱい出る台に座りたいなと思います。コンプリートはまあ万枚超えた後の目標なんで、はい、今の朝の段階から考える話ではないんですけど、本日もよしおはようございます。お願いします。とりあえずバルブレイブカラクリサーカスは無理だという噂で、でトラブルが場所移動しててそこだったらワンチャンそれるんじゃねえ的な話を聞いたんだけど、全部埋まってますね。埋まってます。さっき常連さんが、いや鬼武者いつもめっちゃ出てるんだよって言ってて、やっちゃおうじゃあちょっとマジで何もわかんないけどやっときましょう。噂は金がね聞いておりますよ。この台に関しては SNS で見る限り結構置き時っぽい感じって聞いてます。で置き時好きの私としてはまあちょっと興味はありましたが、でもよく見る評価が置き時の方がよくねまあでもそれが実際どうなのかといったところで、トライしていきましょう。スーパービッグが711枚、ビッグボーナスが318枚、でレギュラーボーナスが104枚という感じの振り分けですかね。1000を超えてのボーナスは SBB 確定で、天井で当選すると2分1で、超天国とのことですね。 A 点が1350、 B 点が950、 C 点が750、 D 点が450で、リセット天井が700ということなんで、まあ朝一一発目に関しては700で当たると。なんか間延びした置き時って聞いてるんで、だから32ゲームじゃなくて128ってだからその分出玉が一撃がでかいっていう話だよね。天国、超天国、鬼天国ってのがあって、それが、継続ループ率になってるらしいですね。で天国が 50% 以上、超天国が 66% 以上で、鬼天国が 80% 以上ということなんで、まあ鬼天国を目指していっぱい連チャンさせて80% で711枚をゲットしていきましょうっていう話ですね。ベルハズレなので弱チャンス目、広角移行抽選が弱チェか弱チャンス目、ポイントが溜まりやすさが影響だって、いるそれ当たりやすくしてほしくないとりあえずだからボーナス当てて、で天国に移行させるゲーっぽいんだけど、そのモード移行とかがどんだけされるのかがよくわからない。まあでもあの711枚出るからスーパービッグで1万円ぐらい一瞬で返ってくるから2枚目。青文字リプレイだから青文字なのか、はたまたチャンスなのかが 2.5 ガートルード、これなんかちょっと強そうなカットインだったけど、あれか先制攻撃的な話か、なんか割れたけど、ウィン雑だな、おい当たりました。382ゲームです。ボーナス準備中で、青7が揃えばスーパービッグで約平均711枚だ、そういうことだよね、おそらく。でバーの狙いがワンチャンこれ回転したりするんじゃない？うん、普通に揃う。レギュラーボーナス。あ、ほら、割れた。あ、来た。いや、そういうことよ、やっぱ。え、青。背景とかあんのか？これ平均71。プッシュ。シンプル告知。チャンス告知。シンプル告知。チャンス告知。何がやったね。でここで多分その狙いとかが来て連チャンのチャンスで、あと1個厄介なのが、このなんか揃った時にここのランプが光るんだけど毎回赤なのよ。何か普通だったらベルだったら黄色じゃん。だからそこで降格したとかをしてると思いきやしてないしてない。あー絶対に熱いじゃんこんなの。え、絶対に熱いじゃん。なに、中断チェリー、強チェリー、はい、強チェリーは1ゲーム連抽選とかしてないの？ほらしてるって。いや、そりゃそうだよ、当たり前じゃん。昇格、え、ちょ、昇格何が
変わった、100機に変わった。だから即100機ってことかな。100機目ってやつだよね、あれがね。キョウチェリーからの100、なんか順押しでバンを狙えって言われてる。え、これバン揃ったらどうなんの。え、揃ったけど、あー、そういうこと。これジャックインだから、だから711枚に見せるための昔ながらのあれでもまだ1万4000円しか使ってなくて、今711枚約取れるからもうトントンスタートだね。で、しかもさっき100機取ってるんで、これもうワンチャン711枚、711枚でもう1400枚出るかもしれないよね。はい、ゼロゲームでファイナルジャックイン。これは多分デフォルトですね。おっと、バイク、え、時代錯誤。いや、でもこの人銃撃つタイプの人だから、まあセーフなのか。だからこの人覚えておきましょう。はい、ヒゲのおじさん出ました。で、これ100機スタート。おい、これ紫だけど。押した。アンリを助け出せ。いえ、ちょっと待ってくれ。ちょっと待ってくれ。いや、それ無理で。あ、なんか良さそう。良さそう、良さそう。で、かつこれさっきのが残ってますね。緑まで育ててたんで、まあ多分ユアリ切るまではこのポイントはあれするんだろうね。たださっき3、強中さっき3人組出てるし、まあおそらく天国の期待度もある程度高いと思うんだよね、モード的に。これはポイント100機ですね。これ今赤じゃなくなった。ん、信長みたいな顔してない。正解正解。攻撃食らう、攻撃する。多分今一番弱いパターンだと思う。される。あ、いや、ちょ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 、よう分からんけど78ゲームウィン。いやー、これ毎回金なのかな。あ、本当に割れろ。割れないね。はい、キャラの登場パターンで空気を4番目のキャラクターで設定しさだって。1人目が、ベガドンナ。1人目がベガドンナは今のところ強制奇数設定しさ強だって。で、4人目がゲルデンスタンってやつが多分デフォルトなんだけど、これが多分違うと設定しさなんじゃないかな。ああ、これがデフォルトというか奇数設定しさ強の通常の流れですね。で、終わりと。楓、楓なんか弱そうではあるよね。違うワニって何。だから天国ってことだよね、普通に。なんか72ゲームでなんか当たりました。 2.5 星 2.5 のアンリでSBB ね、 SBB。 いや、だからこれをさ超えたことがないのよまだ。どういうことなんよ。ああ変わったでもう一回変わんねえからまあこれが普通のビッグですね。400枚ぐらい、350枚ぐらい。ちなみにこれ肘遊戯だから外しても回るよね。で、2回目のジャックイン。ああ釣りしてる。誰もいない、誰もいない誰もいない。まだ楓ちゃん強いかもしれない、もしかしたらまあなんかね、711枚もらえるから結構その
投資が毎回ボーナス引くために終わりそうじゃない。なんだなんだ、タイラントみたいなやつ出てきた。え、あーこれがなんかあの CZ だ、あのなんかフリーズみたいなやつになるのかな。鬼聖伝ボーナス A の CZ100 機モード5に、一部で突入すると。でレバーオンでリールロック抽選2段階でチャンス、3段階で確定。子役成立でボーナス告知が発生、青文字なら SBP。 はい、なるほど。とりあえず何か引きゃいいんだ。鬼とな、あの1、2、3って言うんだろうね。ああダメじゃん、むずむずないそれ3枚目ズゲームで一線を放て、はい、放つに決まっとるだろう。はい、ということで994ゲーム B10 ですね。28,000、準備中も投げんだ、めちゃめちゃメダル削ってくんで全長も投げし、もう置き時とかってそういうとこいいよね、 光るから光ったらもう次ゲームで揃えられるから。もう超えた、お超えた、おいウェイ何がウェイやね、例えばね、急に何も引いてないのに出てきた、じゃあ絶対ダメ、行くんかい絶対ダメなんじゃないのそれ。これなんか複数揃えば100から1000機行って1000機から万機行ったりするんだろうね、じゃないと楽しくないよね多分ファイナルジャックイン、あーデフォルト、でこの台のなんか全て分かっちゃったなって感じする。いやそれはモード移行率とかがね、おそらく設定によって変わったりするんだろうけど、まあでも逆にこんだけシンプルな台で、なんか1回だから当てるっていうのはあるかもしれないね。特に朝市とかは700ゲーム天井になるわけで、ワントライしてそれで天国上がって、で天国抜けたらやめっていう、でちょっとハマってる台があったらそこをね狙って打って、で天国1回いかないか、はい、釣りの人、おっと当たったー。はい、ということで294ゲームですね。ポイントから、さあスーパービッグでお願いしやー、おい、あー普通のビッグ回らない、爪はダメっすかね。ダメ、あーなるほどなるほど。一応この帯のところに紫のもやみたいのがついたときは100機目降格みたいな感じなのかな。今なってるね、まさに共通ベルみたいなやつで多分抽選したのかな。ボタン、おさボタン気づく前にレバー押しちゃった。でも100機になってましたね、なんかデフォルトっぽいよねこれ。
え、突然当たりました。なんか急に対決いったなとは思ったのよ。突然当たりましたなんだこの台マジで怖264ゲームだからこの後に100機いくのかなと思ったんですよ。250からね、多分ね、250のゾーンだと思うんですけど、ゲロナイス SBB。 どういうことなのマジで今の普通にそのまま100機いかないでいくんだね。はい、なんとか持ちメダル。はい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 、トロピカーナはちょっとね、新しい取り組みではあったよね。デフォルトしか出ないけど、ツーリー先生。あ、当たった。え、ちょっと待って、え、ワンパンってことワンパンってこといや、そんなのずるいって。だって今、だって今までさ3回ずつだったのよゲーム。だからあそこで当たると思わないやん。普通にレバー押したぜ。すいません、なんかいいとこ見せれなかったいや、さすがにだって今までねなかったよ3ゲーム以外。まあだから3ゲーム以外がなかったから熱いんだろうけど、ちょっとずるいずるいずるい。それで化け出してくる、もう。あ、なんかだけど今までにない感じだけど、今日の一枚まであるわ絶対当たってよ天国ループ。はい、うん、なんか決着画面まで見せてくんないんだね最近の台は。あ、また同じ、さっきこれで天国だったからこれまた天国とする。あ、全長長くね。え、こんなに長いことある？あ、なんか暑いよね絶対絶対暑いよね。あのドラゴンね、1体はよく見てたんだけど3体増えるパターンがあるのね。あ、知らないけどあれ弱い。あ、めでたいね言うてる。当たったってことでいいよねあー長い4ゲーム継続。はい、当たりました399ゲーム、300ゾーン超えていけ超えていけ。いいね。でこの次の V まで行ったら天国まで確定するんですけどね。あ、出たボタン、ちょずるくない？ボタン押す間もなくさ。ああ、100機だから2つ重なったってこと？なんか増えたもんね、これ人。はい、715万で、100機スタート。あれ、この振り返り演出でこの女の子初めて出たけど。どうした、やっぱそうだよね今のところ。だってこの人ばっかりだったもん。星 3.5 マーセラス。押された
押した、押した押した勝ち初めて当たったよ、ベット100機25ゲーム、ベット100機から。これで SBB だったらクソうまいね、一気に出玉増える。なんでだよ。回らないし。おおおおおお。レアヤクじゃねえ。あ、レアヤクじゃない。あ、じゃあ当たったでしょ。ああ、なんかとどめだってた、はい赤線香、これなんかカスタムとは、はい、ということで114ゲームポイントからですね。でもまあ3連扱いになるんでしょうね。ああこれ 80% だわ、ついに来ました 80% ループ最上位ですね。一応今日一今日一今日一出た神代、マジっすあれ赤線香今の、まあ、でも128に行かなくてこれぐらいで当たるってことだよね多分。天国はだからまあ天国と並行してこのポイントも貯めることによって天国をキャリーオーバーできるみたいな感じなのかな、もしかするとね。さすがにこっちとこっちは別抽選だよね通常。当たんなくない、当たんなくない？ええ、赤線香って何？ああ、赤線香だね。明らかに赤線香だ。楽勝。めちゃめちゃ短いし、100機。連続攻撃かと思った。はい、153ゲーム。ああ SBB はどこ、お、強いよね。星 3.5。 でもさっきもっと強いの見ちゃったからな。ダメやん、ダメじゃない。はい、では体内状況を見ていきましょう。5000枚ぐらい出てるかぐや様ですね。こっちも6000枚出てんな。なんかモンデル台が多いって感じ。俺の車はかなりモンデルけど、なんか特別出てる台があるってわけではない。千葉リオ25800枚出てますね。モンキーターン3000枚ぐらいかな、これは。オクトが
3500枚とこれが4700枚だね。トラブルが今5セット目、あともう1回でいけますよ。でこれ5000枚オーバーって書いてあるね。6200枚持ってる。うわめっちゃ揉んでる。これ多分上のやつだ、このグラフ。 L 円元今これ2000枚オーバーだね。これが4500枚ぐらい出てる。でカラクリ角から1、2、3台めちゃめちゃ良さそうって聞きました。真ん中4000枚出てるね。53回だし、これはめちゃめちゃ飛んでそうだね。でこれが今5000枚オーバーって書いてあるんですが、で26回めちゃめちゃ飛んでるよ。でこれが今ね、11連でもうドライブ3回飛んでるらしい。2200枚でこれが今4000枚ぐらい出てるね。マクロス何千枚、4000、5000枚ぐらい出てるか。おー10連で2000枚、これは飛んでるね確実に。でこれが多分ドライブ飛んだやつなんじゃないかな。なんか11連で3回ぐらい飛んでるみたいな話あったよね。お疲れ様でした。ということで本日は神奈川県にございますビッグパンダのロイドガヤ店さんの新館で、収録をさせていただいたわけでございますけれども、初めての新オリムシャ3ビッグ1回で711枚出るというのはとてもいいですね。天国に結構な頻度で行くと思うんですよ、感触的には。だがしかし128が天国のゲーム数なおかげでとてもまったりします。で当たってバケだったら減るんですよ。爆発するイメージがちょっと湧きづらかったですね俺には。そして、通常時これが熱いから当たりみたいなそういうのもなく、淡々としてて淡々としてわあ当たった以上みたいな感じに感じてしまいましたね。はい。でかつ基本的にその天国抜けてしまったらまあまあ遠いんですよね。でなんかね、一応それとは別にポイント的な感じで全長入ってみたいな感じなんですけど、その全長もまあまあ当たらないですね。もう一つ大事なのがボーナス中にね、一応なんか7チェリー7みたいな揃うと、スタートがその100機っていう全長ステージから始まりますと。いや酔わない100機酔わないと多分そこも含めてのその天国のループ計算だと思うんですよ。まあ鬼武者は過去の作品をねあんま打ってないんで私に何かを言う資格はないんですけど、なんか鬼武者2の方が見てて面白かったし、 A タイプ打ってる感覚に近い、間延びした置き時って言ってる方がいらっしゃったんですけど、まあ結構本当にその通りだなという感じです。積極的に座ろうかなという気持ちにはちょっと今のところなれなかったんで、はい、まあなんかいい思い出が作れればまた挑むかなっていう感じでよろしいかなと思います。はい、そんな感じで本日の投資28,000円、回収が982枚ということで、わずかに負けました。大敗しなかったんで、それだけでなんか、勝った気持ちで帰れるんで、そこら辺は良かったかなというところで本日は帰ろうかなと思います。そんな感じで引き続きいただきチャンネルの収録スケジュールを載せておきますので、ぜひ近くのお店ございましたら遊びに行ってください。ということで今回は以上でございます。ご視聴いただきましてありがとうございました。チャンネル登録、高評価ぜひお願いします。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。